生の短さについてセネカ古代哲学を一緒に勉強していきましょう。生の短さについて、生は浪費すれば短いが活用すれば十分に長いと説く。生の短さについて、心の平静を得るためにはどうすればよいかを説く。心の平静について、快楽ではなく徳こそが善であり幸福のための最も重要な条件だと説く。幸福な生について、実践を重んじるセネカの倫理学の特徴がよく出ている代表作3編。バウリーヌス、死すべき見ながら大方の人間は自然の悪意を過こち、我々人間は束の間の生に生まれつく。我々に与えられたその束の間の時さえ、あまりにも早く、あまりにも忽然と過ぎ去り、少数の例外を除けば他の人間はこれから生きようという、まさにその生への準備の段階で生に見捨てられてしまうと言って嘆く。彼らが考えるところのこの万人共通の災いに恨みを漏らすのは、何も一般の大衆や無知な俗衆に限ったことではない。名のある人々もまたこの思いに捕らえられ、怨嗟の声を上げるのである。以下の中でも最も偉大な人の例の言葉もこの思いに由来する。いわく、生は短く、術は長い。自然をいさめて哲学者にはそぐわない争いを起こしたアリストテレスの告発もこの思いからのものである。いわく、自然は動物にはこれほど長い寿命を恵み与え、人間の5倍も10倍も長く生きれるようにしておきながら、それに比べて多くの偉業をなすべく生まれついた人間に定められた寿命はあまりにも短い。我々にはわずかな時間しかないのではなく、多くの時間を浪費するのである。人間の生は全体を立派に活用すれば十分に長く、偉大なことを貫通できるよう潤沢に与えられている。しかし、生が浪費と不注意によっていたずらに流れ、いかなる良きことにも費やされないとき、必境、我々は必然性に強いられ、過ぎ行くと悟らなかった生がすでに過ぎ去ってしまったことに嫌おうなく気づかされる。我々の受ける生が短いのではなく、我々自身が生を短くするのであり、我々は生に欠乏しているのではなく、生を当人する。それが真相なのだ。莫大な王家の財といえども、悪しき主人の手に渡れば、たちまち運算無償してしまい、どれほどつましい財といえども、良き管財人の手に託されれば、使い方次第で増えるように、我々の生も、それを整然と整えるものには、大きく広がるものなのである。なぜ我々は自然の悪意を過骨のであろう。自然は恩情を持って我々に接してくれた。生は使い方を知れば長い。しかし、あるものは悪なき貪欲の虜となり、あるものは悪せく精出す無駄な労役に呪縛され、あるものは先に浸り、あるものは怠惰にほうける。また常に他人の判断に権を握られている公職への野心で疲労困憊する者もいれば、公益で儲けようという希望を抱いて闇雲な利欲に導かれ、ありとあらゆる土地をめぐり、ありとあらゆる海を渡る者もいる。絶えず他人の危害を危とするか、己の危険を危惧するかしながら、戦への野望に身を苛む者もいれば、自発的に奉仕しながら、感謝もされない目上の者への思考で身をすり減らす者もいる。また多くの者は他人の幸運へのやっかみか、己の不運への嘆きで生を終始する。移り気で当てどなくさまよい自己への不満にもてあそばれ、これと決まった目的もないまま何かを追い求めて、次から次へと新たな計画を立てる者も多く、またある者は進むべき道を決める確かな方針も持たず、乱打に苗あくびをしているうちに運命の不意打ちを食らう。
その様を見聞きするにつけても、詩人中の最大の詩人の書に見える真言が疑いもなく誠であると私は思わざるを得ない。いわく生のごくわずかな部分に過ぎぬ我らが生きているのは、といかにも、その他の期間は生ではなくただの時間に過ぎない。至るところ諸々の悪徳が四方を取り囲んで迫り、立ち上がることも真実を見極めようと目を上げることさえ許さず、欲望に溺れさせ、欲望に執着させて圧倒する。もはや彼らには自己に立ち返ることが決してできない。いささかの安らぎのひとときがたまさか得られても、あたかも愚風が収まって大練りを打つ大海原のように、彼らの心は波立ち、己の欲望をしばし離れて憩うことすらままならないのである。私が言っているのは悪行で名を馳せた者たちのことに過ぎないと君は思うのか。彼らもまた自らの良きもので窒息しているではないか。富が重荷となっているもののなんと多いことであろう。その雄弁でまた最地を堅持しようとするその人々の営みで血を吐く思いをしているもののなんと多いことか。淫欲で青白い顔をしているもののなんと多いことか。おびただしく周りを取り巻く非御民の群れで何の自由も残されていないもののなんと多いことであろう。要するに最下層から最上層に至るまでその種の人間を残らず見渡してみればよい。助言を与える者、要請に応じて出席した者もいれば、告発を受けている者、その弁護をする者、それを裁く者がいる。だが誰一人として自らのために自らを自由にする権利を主張する者はいない。誰もが他人の誰かのために自らを主張しているのである。その名が人々の脳裏に刻まれる名士のことを尋ねてみたまえ。彼らが他と区別される特徴はこうだとわかるであろう。すなわち A は B を大事にする B の支持者で、 B は C を大事にする C の支持者である。自分を大事にする自分の支持者は一人もいない。さらに彼らの中には理不尽極まりない憤慨を口にする者がいる。自分が目通りを望んでいるのに忙しすぎて時間を割いてくれないと言って目上の者の高慢さに不満を漏らすのである。誰にせよ自分自身のために時間も先もせずに、厚顔にも他人の傲慢さについて愚痴をこぼせるものであろうか。しかも君が何者であるにせよ、彼はなるほど傲慢な顔つきでではあれ、かつて君に目をかけ、ありがたくも君の言葉に耳を傾け、君をそばに迎え入れてくれた人なのである。君はといえば平気で内なる自己に目を向けもせず、その言葉に耳を傾けもしなかった人間である。だから君がそうして義務を他人の誰かに押し付けてよい理由はない。何より君がその義務を果たそうとするとき、他人と共にいたいという願望からそうするわけではなく、君自身と共にいられないためにそうすることだけのことなのだから。はい、今日はこのあたりで終わりにしたいと思います。ちょっと長いのでね、ちょっとずつ私と一緒に読んでいきましょう。生の短さについて、セネカ、古代哲学を一緒に勉強していきましょう。もしこの動画が良かったよ、参考になったよって方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。あゆみれいこでした。